闇に閉ざされた世界。いや、さっきの話、え、あれえ、あれさっき終わったよ。ゲームを倒したよ。はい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 。レッチちゃんもう超えたのね。ついに封印されたら暗黒神ラプソーンだった。ラプソーンは肉体を試し完全復活を遂げる。暗黒魔女、いろいろ飛ばしたな後半になってくるとレジェンドクエストパーティーがなんだか、極端になってる気がします。ちょっとした悩みでございますが、生放送とかではね、全然違うモンスターを使ってるんでね、動画とかでもできるだけ違うモンスター使ってんでね、ね、見せないでくださいね。見せないでくださいね。何かな、3900か。結構あるね。さあ、何かな、暗黒の魔人さんですね。もう、もう終わったの？いろいろ終わった後じゃん。暗黒の魔人さんもちょっと待って。いろいろ終わった後のさ、クソザコボスじゃん。お前有名だぞ、クソザコボスって。どうなんだい？でもレジェンド、3900ってやばくない？でも。暗黒の魔人って3900やばくない？ねえ、なんだかんだでこの暗黒の魔人にはね、合体モンスターお世話になった人も多いんじゃないですか？それがレジェンドクエスト補正に来んの？やばいやん。HP3900 の時点でやばいやろ。今までのブオーンとかゲリオンを超えてるぞ、お前。ブオーンでもそこまでしなかったぞ、なんだったらお前。どんだけ強いの？開口戦。大丈夫これ。大丈夫？にゃっ！うわっ！結構食らう。結構食らうよ。まあまあまあ、でもまあまあまあ、だいぶ、でもまあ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 。400とか食らってたらどうしようかと思ったわ、一体。まだ300弱ならまあって感じかな。ただ、HP が高すぎるな。暗黒の魔人、お前。お前、自分がさ、弱点多くて身の守り低いモンスターだからってさ、HP 底上げするのずるいよ。まあ、それがレジェンドクエストなんですけどね。面白いところなんですけど。お前、ずるいよ、そんなに補正ぶっかけてよ。なるほどね。さあ、女神で。とりあえず、打点は取れてんだけどね。はい！さあ、HP は返す。開口戦である。まあ、こっちの方がいいかな。うん。叩き潰すの方が怖いよな。はい、ナイスガード。なるほど。まあまあまあいいか。普通にこの戦法で行って、ギガスラで仕留めた方が早いかも。さあ、猛ダッシュ。で、まあでも打点は取れてるからね、メラミシャダルカは通りしてるんでね。このパーティーにとっては相性がいい相手だね。ただし、向こうの HP と破壊力は怖いところ。シャダルコ、どんぐらいいく？これどんぐらい叩き潰すが怖いんですよ。開口戦はともかく、その叩き潰すがどんぐらい出るのかが本当に怖くって。ねえ、レジェンドクエストでしょ？ゲリオンも相当だったからな。でもこれで次のターンギガサラシュで走れば勝てるっちゃ勝てるから。見せてくれよ、そこの最後。最後見せてくれよ、そこは。ワンチャン。いや、ギガスラで走っていいと思うよ。さすがにここで大防御して叩き潰そうして、ちょっと怖いのが、暗黒の魔人が走っちゃうこと。叩き潰す写真がやばい。そんなことはなかったか。そうか。そうか、そうか。終われた。あ、終わったわ。ごめん。叩き潰す見れなかった。ごめん。お前何なんだよ。見せてくれよ。叩き潰すどんだけ強かったんだろう。にしてももうラプソン第一形態倒し終えた後か、じゃあ。ゾウも倒し終えた後か。いろいろ超えたね。暗黒神降臨！来た来た！第10章やもんね。さあ、レティスに乗っていくんですかね。海渡ってるけど。レティスの力を借り、暗黒神ラプソンとの激闘が始まる。暗黒神ラプソンの連れを出て、空と海と大地に平和を取り戻すのだ。来た。そうか、さすがにバリア祈るとかないよね。祈るとかないよね。レティスの止まり木。なるほどね。そういう原作再現すんのね。さあ、来ましたよ。いや、ラプソンやばいと思う、個人的に。白目っすか。オルゴデミアという急になんか優しくなったね。早い！でも、レジェンドクエストの能力がやばくって。ねえ！能力やばくってって言ったじゃん。大丈夫なの？ねえ。これ大丈夫？本当に大丈夫？いや、うわ、待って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 、もういきなり3、もう1200以上立ち上がって、おい、いきなり1200ぐらい出すな、いきなり1200を出すな
マジマジで勘弁してくれよ。もうただやさえ攻撃強いのに君。HP3000 なんだよ、このパーティーね。で、忍びの服着てたんだけど。ウィザードマンでだって今490でしょ。あ、頭おかしいでしょ。やっぱ強いか。ただでさえ火力は白目でも高かったもんね。モンバット1の頃これどうやって倒すのみたいになってたもんな、お前。やばいね、君、やっぱり。レティスの、レティス助けてくれよ。なんで俺ら地上で戦ってんだ。あれ、なんで俺ら地上で戦ってんだ。レティスの、レティスに乗ることにキースコナイス。レティスに乗れねえのかよ、俺ら。原作だったらさ、原作だったらレティスの上に乗ってたじゃん。レティスの上から岩石とか持ってきたじゃん。いやー、打点は足りてんね。怖いのは向こうの攻撃か。いや、マジで怖いんだけど。暗黒の魂とかいて使うどうとかさ、一応、死に技あるやん、君。そのあたりしてくんないかな。ちょ、そこあたりに望みをかけておきたいところ。とりあえず打点は足りた。つばぜりはとりあえず次にしたとして、いや、もう全然君手加減してくんないね。大丈夫かな？大丈夫これ。諦めません勝つまでは。ねえ、打撃耐性の上だよ、こっち。全員打撃耐性ついてんだけど。これか。つばぜり勝って。4、3、2、ここ！あっと！アブレジー！いや、無理！ 2 体じゃ無理！ 2 体じゃ無理じゃね？いや、SP はある !SP あるけど！え？ワンチャン、待って、ワンチャン、次のターンに読みを当てれば SP で。天使の歌とかありゃいいのに。なんで天使の歌ねえんだよ、このゲーム。なんか SP 使って耐えればいける。大防具か！マジバ！マジバだ！わかんねえって、ドルモアとさ、ミラゾーマあったり、隕石落としあったり、サイコキュンあったりするんでしょ？読めるか、こんなもん！待って読み外した。避けろ避けろ。大防御すればよかった大防御すればよかった。避けろ。ああ、神は言っている、ここで死ぬ定めではないと。よーラプソン、俺ちょっと頭を冷やしてきたが、いいよ、頭を冷やした結果がこれだ。全部凍えさせてやるよ。完全にもう凍えさす気満々なんですよね。全部氷技でいきます。うおねえ、やめてよ、そういう。ねえねえ、そういうことすんのはダメだと思うんだよ。ブリザードマン燃えるんだけど。やだ、この子、やだ。ねえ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 、すぐそういうことするよね、君たち。早いよ、目安を持ってくんのが。あれ、待って。え、待って、ラプソンさっき何したっけ？一ターン目何してきた？あ、ドルモアだっけ？ワンチャン一ターン目にさ、マジックバリアで防げない？ワンチャン、いや、一ターン目隕石落としだったっけ？ドルモアだっけ？なんかそのあたりだよね。ドルモアかさ、ミラゾーマだったよね、今。じゃあ、マジックバリアいける？一ターン目マジックバリアいけるわ、これ。これ負けても、今、気づいちまった。多分二択だもんね、今のは。でも、分かったからといってわざと負けたりしないよ、ラプソン。俺はわざと負けないよ、言っとくけどね。わざと、分かったからってね、わざわざね。自分から負けることしないよ、言っとくけど、ラプソン君。分かる？ねえねえ、あ、いや、これ主人、いや、大丈夫。これはラッキー。これはラッキーと見よう。どうせ戦士は動いてない。戦士は動いてないよ。さあ、通話ゼレしよっか。これはラッキーだね。暗黒の魂はね、一応わざと目、あの動き止めるだけだからね。さあ、わざと負けたりしないよ、ラプソン君。5、4、3、2。連打は練習通り。連打はの練習はしてきたからね、そりゃ。
こういうね、レジェンドクエストとかね、大事な収録の前にはね、30分ぐらい練習してんだよ。わかる？わかる？ダプソン君。さあ。いやー、まあ、様子見でいいんじゃない？ SP は微妙なところだけど、ワンチャンこのターンに勇気溜まってくれればいける。SP 使わずにして。さあ、どんなもんかな？はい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 。打点は取れてる。もう、ワンチャンこのターンに。4ターン目何？隕石落としかー。さっきと一緒だね。で、これで勇気が溜まれば勝てるって感じがね。SP 使ってないけど。輝く息で。お前、ドラゴン？もしかしてお前先輩した？え、待って、ドラゴンお前先輩してない？あれ、ドラゴンお前先輩してない？ドラゴン？ドラゴンねえねえ、ドラゴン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 、君当ててたら多分勇気溜まってたと思うわ。ねえ、ドラゴン、マジでお前当ててたら勇気溜まってたと思うわ。え、ねえねえ、ドラゴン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 、今度は危ない、今度こそ呪文いきます。見ててください。もうお前マジで何なんだよ。ねえ、ドラゴン、呪文来いよ。おいおいやったー、はいはい。何これ何これ、やった読み勝ったよく読み勝った今やった、勝った、もう勝ったよ。ラプソン残念だったな、やった、ラプソン残念だったな、やった。いや、ドランゴお前マジでヒヤヒヤさせやがって、本当に勘弁して。面白いわ、やっぱこのゲーム面白いわ。勝った、よっしゃー、終わった。前回のようなことしなくてよかった。前回のジェリコひどかったからな。ラストは飾ってくれ。ちょうど4人 SP できたの珍しいな。レジェンドクエストでさ、ちゃんと4人 SP できたのってすごくない？最後はドラゴンソウル、イエーイ。ドラゴンソウルって確かさ、北米版で初めて出たんだよな。じゃあつまり俺は英語だった。あれ、このソウル英語？ Thank you。 龍神族の裏団？あれ、裏団？